かでんぐり返りが成功したりするとやるらしいんですけど、こいつ今でんぐり返りがジャンプはできないんですよ。ちょっと体の割に筋力がちょっと大この辺のところは今後改良を加えてきますので、まだあくまでも最初の作品というような形で、発売いかにしたら安い構造で面白い動きができるかってことにポイントを置いて作ってあるのがこの BN1 です。その辺のところがやはり値段の違いになって出てきているのと、それから他社さんのいわゆるロボット的なおもちゃと比べてプレイバリューがすごく広がっているという点に違いがあると思います。これで置きます。でここで音が出てるんですけど、なんか音がちっちゃくて聞こえないんですよ。カメラが好きみたいだな。もう行っちゃうの？しょうがないか。またね。シルバーということで、このようにお友達がたくさん揃いました。カレン、レディ、そしてシルバー、T キャット2000などについて、興味がおありの方。